優勝しに来ましたっつって自分のクーペのチームメイトにね相手を倒すの託すんじゃないよもうさあ、いぶきねこれなんかお互い嫌そうなイメージが勝手にあるんですがどうなんでしょうお互いめんどくせえなって思ってそうなカード勝手なイメージですけどおおアッパーから2回画面足に近い方持っていく投げしけには膝ライダー伊吹が体力優勢ですがさあ甲子園これは打ち切っていくしゃがみ中盤が勘なのかどうかが分かんないなリバサテ表記にならないのでノーマルクナイは落とすけど霞は貫通してきますと対空電磁に対応してまずはアブイブキ先生発生3から投げ見てああなるほどねさあ投げて俺が82が欲望ダダ漏れですね100-0 で自分のためだけにパチあの何草壁くんを応援しているという感じがなんともわがままでよろしいですねリープこれはうまいけど繋がらないちょっと遅かったか膝も届かずなるほど本性当たって体力かなり減ってきたが当たったエレクですさあドリルこれはブロリキルがこの距離だとやることねえかエレク打てる難しい今のエレク打つべきだったのかどうかもレアすぎて分かりませんが勝ったのはアブイブキじゃあ